一匹死んどるね。やっぱサラさん一匹死んだよ。ん？一匹死んだ。小さいのあるか。小さいのも大きいのも。さっき一匹出したんだけど、死んだよ。またこれも死んだよ。酸欠やら、暑いもん。ねえ、あそこすごい固まってる。さっきの車で突然のあそこまで歩いてきたんだけど、まさかあそこのグループと違うのか。さっきくれた人、あのグループずーっと歩いてきたのね。うん、あの車まで歩いてきたね。うん、あと見なかったもんだ。最初もう時間よって結構やの、結構やの。映したくないもんだ、ちょっと映してもいいかね。あ、笹野さん、せっかちだ、ちっちゃい。おぉ、いいな、ここが釣りました。でっか、キジハタ。立派なキジハタ。おぉ、これ美味しそうな。コマ刺身。コマ刺身。いいな。ビール飲んで汗ダックダックの顔で。キジハタ、気持ちで顔してる。おめでとうさん。やったね。おぉ、なんか車じゃない。あ、俺今ちょっと味取り替え最中やったんで。あ、やったの。見てこれ。針2つも食っとる。あ、ほんとや、すごいね。すげえ。こんなことやるもんでメタボになるんだぞ。あ、え、あ、この子やな。うん、やったね。いやー、多分中入っちゃった。泡で食っちゃって。ありがとうございます。眩しい。太陽が沈みかけの頃、イダコがすごい高級魚を釣りました。さすが、どこ行っても釣るわ、この人は。酔っ払おうが正気取れるところかまで追従して。北さんは酔っ払わんの釣れるらしい。この人はどっちでも釣る人。この人はあんまりいまいち、いまいちって言うんだな。この中の味もほとんど笹原さんとイダコが釣ったやつだな。ああ、いいな。さあ、2匹目おうか。釣るか。釣るんだ。うん。どこ行ったんだこれは。わけのわからんことばっかり。ウミケムシ3匹泳いでるよ、ここに。なんで盗撮って言ったらおかしいじゃん。すごい車。みんなキャンプです。すごいですね。予約済みです。おお、なんか釣れた。なんか釣れた。
だからすごい来る人です。はい、出てきました。はじま豆味入れ食いです。こちらはフグの入れ食いです。こちらは豆味の入れ食いです。しょーん、取れた。今日も多いですね。今日は三連休の中です。ベラクワームで初めて釣った。初めてワーム釣った魚。立派な、立派なキジハタ。美味しそうやね。漬けでも、塩焼きでも美味しいし。どうする？放流する？してる？え？あ、頭なくなっとる。あ、だいぶ食いちぎられとる。そこだよ。ありがとうございます。うん。